なんだこれは。よくも俺をこんな体に。目障りだ時。クライブロズフィールド。必ずぶっ殺す。俺がこの手でぶっ殺してやる。落ち着きなさい。そのテーブルが何をしたというのです。あいつは愚弄したんだぞ俺を。お前が邪魔をしなければ殺せたのに。戦いを続けていたら彼に勝てたとでも。召喚獣に権限もできた。その前にあなたの首が落ちたでしょうね。黙れ。あなたの力が及ばなかった。彼より弱かった。それだけのこと違いますか、クプカ卿。はるばるぜ、いい加減にこの事実を認めたらどうです。くそそう簡単に彼の首を諦められはしませんか。一つだけありますよ、彼に勝つ手段が。なんだ、どうすればいい。教えろ、教えてくれ、頼む、お願いだ。あれです。マザークリスタルのコアには知っての通り莫大な量のエーテルが蓄えられている。それを取り込めばよいのです。無論そのようなことはただの人になせる技ではありません。あなたがドミナントだからこそ言うのです。フーゴ、かつてクライブ・ロズフィールドに敗れ召喚獣の力を奪われてもなお勇敢に権限して最後まで戦った者がいました。そう、ベネディクタ・ハーマン。彼女はこの方法で力を得たのですよ。人知を超える力をね。彼女が。俺のベネディクトや。そうか、ベネディクトが。さあお行きなさい、あの光の元へ。ミュートスが。御意にそういたします。ようやくここまでたどり着きましたか、ミュートス。
灰の大陸からどうやって。オーク族はこの風の大陸に生息してないはず。なぜここに。
ろうな。行くぞトルガル。これがフーゴの居城か。まさかマザークリスタルのど真ん中に自分の城を建てるとは。少し試させてもらうよ。なるほど、これがミュトスの力。ここもやられてる。止まれ！
ここはおそらく風悟の。だが、奴はどこへ。間違いない。神殿に奴の気配を感じる。行くぞ、トルガル。ベネディクト、俺の全て。
お前もそこにいるのか、フーゴ。ベネディクタ、俺も今からそこに。一体何を。貴様、そこから離れろ。ライブロスフィールド。まさか召喚獣。you
貴様はアルテバ、何のつもりだ。人の生み出したる自我ありしといえども、力を求めるは鈍色の差があればこそ。力を喰らって汝はここまで成熟した。間もなく完璧なる我が器となろう。貴様は何を言ってる。それが汝の天命だ、ミュータス。我を受け入れ。この断りから逃れることはできぬ。そう、決して。黙れ！それ一つで存立していないということか。かような思念が絡みつき、その自我を嫌悪としている。汝の自我を消せば器の本分を取り戻せるかと思ったが、まとわりつく全ての思念を断ち切り、泡沫に変えねばならぬようだ。創生が始まる時を待ちながら一作講じるとしよう。何時のためにな。上司はどこに。ドミナントとはいえ、大量のエーテルを取り込めるはずがない。ましてやその力を強めることなどあるわけがなかろうに。もう少し狡猾な男かと思っていたが、タイタンも噂ほどではなかったということか。それほどまでに。バルナバス様、ミュートスの力が勝っていた。この5年空母クプカは復讐のために生きてきた。その歳月が一周されたのだ。ザレ事にすがるもしよう。人は自らを頼みに変わることなどできる。神の力に頼るのも道理。しかしあの男、愛する女の首一つで身を滅ぼすとは。人とは実に哀れなものです。マザークリスタルの消えゆく様は格も美しいものか。お薬はいかがです？お薬はいかがですか？しつこい娘だな。
帰れと言っているだろう。御身をおいたわりください、殿下。ダルメキア軍を牽制するならどうか青龍騎士団にご命令を。バハムートのご意向をお借りするまでもございません。このままでは殿下のお体が。すでにダルメキアとは停戦に合意したというのに、ゲイカは奴らを焼けという。その意図がわからぬうちは、こうやって時を稼いで真意を探るほかあるまい。それにバハムートはザンブレクの象徴だ。その翼を見せるだけで民も安心してくれよ。すまない、テランス。そなたに従者の真似などすまない。ディオン様のためならどんなことだって。もしもダルメキア軍が不満を募らせ停戦協定を破棄し再侵攻すれば、北部に陣取る我が軍は迎撃のために南下すると、南部から侵攻してくる奴らとは当然ここでまみえることになる。守備もままならぬ自治領島内での開戦だ。民への被害は免れない。それだけは何としても避ければ。それでも不幸中の幸いでした。タイタンと戦わずに済んだのです。うん。ゲイカはなぜこのような決断を。失礼いたします、殿下。何事か。オリビエが侵攻に即位だと。一体どういうことだ。父上は何と、ゲイカは何と言っておられる。申し上げます、殿下におかれましてはこの場にて待機せよと。何なりと。進行宮へ行くぞ。承知しました。今度は何だ。手荒な真似をしてすまないね。貴様はよせ。テランス、そのものはフェニックスのドミナントだ。近寄るな、焼かれるぞ。取り込み中だったかな。いや、気にすることはない。珍しい来客にいささか驚いただけだ。何年ぶりかな。記念式典以来だから、うん、20年。死んだと聞いていたが、そこにいるのは亡霊か。似たようなものかもしれない。でもこうして生きている。
かろうじてね。さて、ディオン・ルサージュ卿、あなたに話がある。